知らなくてもいいよ
みください。
最後までご覧いただき誠にありがとうございます。このね、とても暑い夏に、さらに南国の風を感じいただけたかと思います。七輪は大宮駅東口にございます。チラシがこちらの左手の方にございますので、もしよろしければお手に取ってご覧ください。体験レッスンも受け付けておりますので、ぜひご連絡ください。そして本日もう1回16時から公演がございます。またそちらの方もぜひ遊びに来てください。本日は誠にありがとうございました。2階3階の皆さんもありがとうございました。